こんにちは、ジョージ石原です。今回はですね、こちらを紹介したいと思います。プラレール E235系横須賀線です。でこれなんですけど、前回前々回紹介した8月に発売された新作のプラレールになります。でですね、やっぱこれっすよね。なんだこのプラキッズはとちょっとね、スーパーサイヤ人みたいなプラキッズなんか面白いですよね。で、あの中間車かな、中間車にねプラキッズ乗せられるようになってるみたいです。なかなかないですよね、こういうプラキッズ。はい、そしてそうそう、で価格の方なんですけど1930円でした。で、まあ、実際の車両はねこんな感じのかっこいい車両になるみたいです。あのせっかく E235 系なんで、一応ねこの山手線の方もね準備しました。でこちらも E235 系なんで、後でちょっとね一緒に走らせてみたいなと思います。ということで、パッケージなんですけど、まあこんな感じ で横はまあこうで、あ、ここですね、中間車、あ、中間車これ2階建てになってるんですかね。で、まあこんな感じでプラキッズが乗るようになってるみたいです。で、あとこちらにこの車両のことがねちょっと詳しく書いてあります。でこれなんすけど、今見てちょっとがっかりかな。あの前回のね銀河ですよ、ウエストエクスプレス銀河と同じくスピード切り替えがあの1段階のね写真になってますね。まあこれからこれに変わっていくんすかね、変わっていったりいかなかったりなんかね微妙なとこなんですけど。プラ列車カードは、あ、入ってますね。ということで、まずはプラ列車カードです。 E235 系横須賀線、 E235 系横須賀線は2020年度から横須賀線や総武快速線などで運行を開始した車両です。運行中の E217 系と同じく伝統の青とクリームの配色は引き継がれました。グリーン車は全席コンセントや無線 LAN が使えるほか、停電になっても最寄りの駅まで走ることができるように、蓄電池を積んだ、蓄電池を積んだ快適で安心な車両です。はい、だそうです。すごいですね、蓄電池積んでるの。いや停電しても走れるってすごいね。でも冷静に考えたらハイブリッドの電気自動車みたいな感じなのかな。はい、ということで、ではまずは先頭車から見ていきます。先頭車はこんな感じになっています。いやここねちょっと待って、目が悪くて分かんない。いやどっちだろう、ちょっとね老眼で分かんないんですけど、シールか塗装かねこの部分分かんないんですけど、まあどっちにしても綺麗ですよね。でこの部分ね、この部分はシールになってます、この上側はね。ということで、まあなかなかかっこいい感じですね。で横はまあこんな感じで、まあ、非常に綺麗に塗り分けられてて、窓はねあのくり抜かれてるタイプになってます。で後ろはこんな感じで、いや非常にいいんじゃないでしょうか。このラインがねすごい綺麗ですよね。で上が、まあ、こんな感じで、下がこうなってます。かっこいいですね先頭車ね、ちょっとこちらの山手線の方とね比べてみると、まあねこんな感じになってて、いいね緑と青ね、あー山なかなかいい感じになってます。でまあ横はね、横はまあこんな感じになってて、銀色のねこの塗装は多分ね山手線とほぼ同じ色のような気がします。じゃあ電池入れていきます。これなんですよね。いや本当ね何度も言うんですけど、モーター交換はしやすくてそこは好きなんですけど、まあ切り替えがね一段しかないっていうのはね。ということで、電池をね入れていきます。で電池は単三電池1本になってます。あ、そうそう、でこちらなんですけど、ボディ側はねオンオフとハイになってますね。だから2段階スピードの切り替えのシャーシ積んでも、まあ、対応できるようになってるんでしょうねこれ。じゃあね回してみます。はい、では次は中間車見ていきます。中間車は、まあ、こんな感じで、これがねいいですよね。2階建てになってるんですね。
で色の塗り分けも非常にいいし、まあ成形もかっこいいですよね。はい、とまあこんな感じで、うん、あいいですね。はい、よいしょ。で開けるとまあこんな感じで、でプラキッズがねついてます。あーすごいねこの派手なプラキッズ。で一周するとまあこんな感じで、すごいね。これなんですけど座席が1個2個あって、すごい結構細かい、これ階段になってますね。ここでこっちも、あこっちも階段になってる。あしっかりと、うん、こんな感じでねガチッと座れるようになってますね。これだったら動かないからいいですよね。うん、まあこんな感じでですね、おおいいんじゃないですか。これだったらちゃんとね走ってる時に見えるかもしれないですね。では最後はね後備車見ていきたいと思います。で後備車はまあこんな感じになっていて、ここはねあのシールになってます。これ何ですか、ひまわりですかね。すごい可愛らしいですよねこれ。で、横はですねまあこんな感じになってて、まあ先頭車と同じような感じですね。うん、と綺麗ですよねこのライン。はい、そして上がこうなってて下がこうです。できました。まあ組み立てると、まあ、こんな感じで、うん、ちょっと比べてみましょうか。はい、でねこの山手線とちょっと比べてみると、まあこんな感じで、うん、いいっすね。いやこの山手線この緑ね結構似合ってていいのはすごくいいんですけど、この青もなんか新鮮な感じがして、うん、すごくいい感じっすよね。あ皆さんどっちっすか。これどっち好きだろう。じゃあね早速ねレイアウト作って走らせてみたいと思います。こんなレイアウトを作ってみました。でこちらはですね10のレイアウトが作れるベーシックレールセットのレイアウト6になります。ではこれで走らせてみたいと思います。じゃあもうこれハイスピードしかないので、じゃあそれでいきましょうか。よいしょ、ではいきます。ほう、はい、ということで山手線もね一緒に走らせてみたいと思います。よし、いきますよ。ほう、よし、これなら大丈夫じゃないですか。はい、いった行きましたね。行ったけどなんかすごい速いんですよね。ちょっと待って、えい山手線が結構遅いっすね。ほう、よし、来た。じゃあこれで横須賀線が通過して、でその後山手線が通過するとはい、いかがだったでしょうか。今回はこちらの E235 系横須賀線を紹介してみました。まあなかなかねこの青色とこのシルバーのボディかっこいいんじゃないかなと思いました。であとこのねシャーシがすごく早かったはい、ということでですね、まあ、今回はこれで終わりたいと思います。ありがとうございました。